こんにちは、アシュです。今回は殺生丸使って闘技場行きたいなと思います。回復を4個つなげると3倍ですね。これ確か6個で最大3倍だった気がする。ってことでやってみましょうか。最初ね、殺生丸パーティー作るとき、列寄せにするか、ウェイ染めにするかすごい悩んだんですよ。一回最初列で寄せてたんだよね。そして明智とか入れたんだよ。そしたらね、指が全然足りなくて、そう、きついかなってことだったんですよね。なんで、セシルがね、2ベイ持ちで、なおかつ、バインド?バインドじゃねえや。指も持ってるから、2ベイ寄せにしようかなってことで、今回2ベイできてます。よし、ここでいこう。いやでも火力としてはやっぱ列の方が出るのかな、きっと。まあでもこれでも悪くはない気がするんだよね。オッケーオッケーオッケー。うん、ただフレンドがやっぱり全然いない。あ、やばい!危ねえ!そっか、大国が2個あるから 80% か。意外とあった。オッケー、危ねえ。で、2ウェイ入れて。ああ、でも、こういうパーティー使うの久しぶりっていうか、初めてぐらいかもしれない。オッケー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 。いや、いけないかな?いや、いいね。火力めっちゃ出てんな。180万ぐらい出てた。で、これ、ファンドラなんで列なの入れてるかっていうと、バインド回復ね、のスキル欲しいなってことで入れました。ちょっと温存気味に行こう。これで。おー、いい。めちゃめちゃ温存できてる。4個からだけど、なんか基本6個消しちゃうな。だから6個だけだと、コンボして回復呼びたいから結構消そう。あ、これめちゃめちゃいい火力出るんじゃないかな。いや、いいね。セッション丸全然悪くないと思う。HP もめちゃめちゃ高い。ただ、使いにくいっていうのがやっぱあるよね。この回復を消さないといけないっていうので、めんどくさいっていうのが正直ある気がするけど、いや、それに見合った強さはあるんじゃないかなと思う。で、ここで回復残そうか。あ、オッケーオッケー。4つあればね、リーダースキル発動するから。はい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 。いや、いいね。セシルがめちゃめちゃ相性いい。で、ここを、数ベ寄せなら本来は、大国のとこをね、闇アテナにしようと思ったんですよ。やばいな、これ、リダフルバインド食らうと正直結構きつい。オッケーオッケー。闇当てならね、ここバインドも食らわない。うお、すごいな、こんなことあんだ。食らわないんだけど、なんで闇当てなじゃなくて大きに入れてるかっていうと、大きね、指持ってんだよね。で、闇当てなって確か指持ってないじゃないですか。なんで、パズル安定させるために同じ威嚇枠なら、まあ、今回なら大きにでいいかなってことで大きに入れました。まあ、場面場面かな。まあ、どっちでも良さがあるんじゃないかな。ここね、闇アテナにしてたらさっきのバインドは弾いてたし、逆にここ闇アテナだったら、2階のね、イザナミでバインド食らって結構厳しい状況になってたから、バインドじゃない、スキル封印。オッケー、いいね。あ、意外とこのパーティー好きかもしれない。うん、火力がね、本当に出る。あ、パンドラと殺生丸火力比べてみようか。パンドラが列持ってないもんね。殺生丸使って光多め。いいね、いいね、いいね、いいね。で、これ闇消さないでいけるかな?ちょっとやってみます。じゃあ、すげえ街になってるな。よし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 、これいけんじゃないかな。いいね、いいね、いいね。いや、うまいな、今、割れながら。
獅子の位置左にしとけば、いや普通に闇消しててもいけそうだったな。はいはいはい、いいね、回復も十分くる。これ回復落ちやすいゾーンとかはいらないか、さすがに。それ入れるぐらいならもうちょい違うの使いたいもんね。お、コンボ吸収。とりあえず、レッツ君で、あー、これ、2ウェイにできるかな？いや、あー、2ウェイにしよう。いいですね、いいですね。思ったよりね、スキルも使わないで来れてる。で、ここでパンドラ使いましょうかな？使いましょうかな？パンドラって何継承してんだ？シーンか？フレンドが、あー、カメオか。カメオは、あ、でも意外とカメオも出んのか。まあ、今回はいいか。私ね、カメオだけ持ってないんだよね。宝玉、宝石、炎波で。なんで欲しい、おー、すごい。まさか落ち込んで最大倍率が出るとは。いいね。なるほど。これって回復消さないでも倍率出てんだっけ。一回これでどれぐらいでしょう。うわ、めちゃめちゃいい、めちゃめちゃいい。殺生丸が今あれだったな、9万ぐらいだから実質18万ぐらい通ってた。一回闇を呼ぼうかな。あ、回復変に繋げない方がいいな。でも初手でね、こんだけ削れるのって結構でかいよね。でも闇であれなら、やめじゃ、相手が光であれなら、2コンボまでは OK だな。やりせかな、こうしよう。4コンボ。いいね、4コンボで。うわー、めちゃめちゃいい。殺生丸が16万ぐらいか。割と完璧な立ち回りだった。はい、服は残して。4つあればいいっていうのも結構でかいよね。4つ回復やって、あと2ベイ組めば基本的倒せちゃうから。やばいな。最近ベタ褒めが本当に多くなってきた。バランスいいね、攻撃力と HP と。ギミックにもまあまあバインドは食らっちゃうけど。2way にはして大丈夫かな。いや、2way はやめとこう。OK だね、悪くない。で、ここね、最初、バインド回復で、グレモリーもありかなと思ったんですよ。どうだったんだろう、グレモリーでもよかったのかな。パンドラじゃなくバインド回復枠。何か欲しかったんだよね、バインド回復する要因が。 OK、 完璧だ。あれ、キラーささった。おー、これか。殺生丸のドラゴンキラーフレンドが、あ、てかこの HP 倍率かかってなくてもなかなか高いな。 OK、回復残し、ああ、いいかけ、ああ、な、優秀、普段。回復残しとこうか。多分、こんだけ HP あればやられないし。うんうん。OK っす。OK っす。ぐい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 。で、闇も消しちゃおう。次、回復呼びたいから、こんな感じで。で、次で一回動画切ろうかな。なんか、訪れしてそう。ブリザレ戦で一回動画切りましょう。一回切りまーす。はい、やっていきましょう。で、今気づいたけど、大国使えばよかったね。確実にとこ。大国なんで使ってないんだろう。大国使えば、かなり、いや、結構そのために大国入れてるとこあったんだけどな。なんで使わなかったんだろう。OK。いいですね。あ、いけないか。おー、すげえ、闇軽減結構振ってあんのかな。
あ、そうか、セシルが闇経験結構あんのか。いやーでも結構割とミスだな。さっきの家具地点で大きに忘れてたの。闇っこ、あー来ないか。ここでシーン使っちゃおうか。はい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 、オッケー、いい回復5個きたね。今でかいよ。でカーリー戦はこのフレンドのカメを使おう。でもシーンの方が火力出たのかな。まあいいや。闇も消すか。ハンドだとね、殺生丸で倍以上火力違うな。お、いいですね。念のためにかぶっとこう。で、自力で一回。今、セシル使おうと思ったんだけど、セシル一体だとボス戦でね、セシルの陣が、ミスった時にもう一体いた方便利だから、今は色を呼び寄せた方がいいと思った。はい、よしよしよし。わあー、でもカメオってめっちゃ火力出るからワンパンいけんのかな。これ使って、あ、なかなかいいんじゃないかな。上で列組むのが一番いいのかな。上で列組んで、あとはこう光分割してみたいな。どうかな、結構つながってるけど。これで殺生丸が、うわいいね、2000万。やっぱ普通に強いね。はい、あー回復つなげないとダメなのか。よし、 OK、多分ここも貫通いったでしょう。いやーだからもうちょいね、フレンドが出してくれると嬉しいな。いや思ったより本当に強かった。はい、ということでじゃあ今回はこれでやります。バイバイ。